世の中の可愛いものは女の子のためにあるらしい。人には多かれ少なかれ普通じゃないところがあるのだと思う。ただ自分の場合、他の人より変なのかも。一年の青井咲です。それでお話ししたいことがあって。私、あなたが思っているような女の子じゃないよ。私にとって特別なんです。一番誠のこと分かってやれるのは俺だからさ。親友だからな。俺が守ってやらなきゃだろ。私、本当は男の子なんだ。男の子なんですね。